まだ二十歳がなんか、なんて言うんだろう、持つタイプのやつ。こうやってみんなで何人かでこう持つタイプ。いつもそうですか。優勝みたいな。そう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 。とりあえずさ、リリーベ用ので考えちゃう。そうだね。そうね。それは使えるよね、多分使う。なんか二次コンのさ、旗あったじゃん。フラッグ。縦のやつ？で、それを横にしたバージョンみたいな感じだよね。で、それをあえて印刷するんじゃなくて手書きとかってことで。え、何日ワンマン川崎クラブチタみたいなこと？そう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 、うん、を常にジリーベとかで、で、だからうちらが言わなくても、うん、あ、あるんだってなるように書けとく。そうそうそう、あのライブだけ見に来たりとかもあるかもしれないので。じゃあそれはなんとなく長沢に出して伝えて、うん、布をゲットしていただき、うん、即始めましょう。はい、なんか他にもさ、なんか物販とかあるじゃん。ああいうところもさ、なんか文化祭っぽくするんだったらさ、物販みたいなさ、物販みたいな作るとかさ、なんかトイレはこっちみたいな。なんか楽しいかもしれないよ ね、 ね、うん、会場案内みたいなのを勝手に作る。そうそうそう、で、もうその会場を文化祭会場にしよう。文化祭にしようよ。全体的に本当にやるんだったらとことん文化祭っていうテーマにして、トイレのさ、うん、ドア開けたらさ、こんにちはみたいな書いてある。やりたいツイッターとかで企業がさ、よく枠作ってさ、そこにハッシュタグみたいな、こうやるとなんかこうやって写真撮ってあげてるみたいな、ああいうのもできたらいい。それいい。それさ、早めに作ってさ、もうあの何々にじこんなんとか川崎さんたち応援してますみたいなさ。それしましょうよ。それもいいよ。それもいいよ。なんかそういうあれじゃん。楽しい。じゃあこれはいつまでに作るからね。もう作りたいですね。ダンボール欲しい。もう即作りたい。ダンボールなら大量にあると思う。ダンボールそこにありますとか、ダンボールダンボールに白い紙貼って切って貼って、うんうんうん、そこに入って2010ハッシュタグとか。27日のアイドルステーションっていう対バンライブまでに、とりあえずちっちゃくてもいいんで、リリーベ用の幕、横断幕とフレーム、これ写真撮るフレームを作る。はい、でこれは随時空いてる時に事務所来て作業始めよう。はい、レッスン終わった後とかも、うん、それでもいい。じゃあなんか幕のデザインとかさ、誰か考えてもらってもいい？幕のデザインいい？じゃあよろしくお願いします。一緒に考えましょうか。 OK。 ちょっと簡単にできたらこのイメージっていうのをちょっと LINE で送ってもらって、それを元にみんなで作っていこう。